ですね、山あいの、買い物難民になるシニアの方に、新聞販売店を拠点に物をお届けするというサービスをするためのドローンになります。突然外出時に体調が悪化してもセコムの看護師や緊急対処員がしっかりサポート。セコムのサービスは時代の変化を先取りし、ますます広がり続けています。では電気拡大してみます。飛行監視ロボが異常地点に急行します。敷地の外へは決して出ませんが、不審車両の逃走方向を映像でし、センターでは映像を解析し、車体ナンバーを特定しました。センターからの要請で5ミリのポリスチレン製のモノコックフレームを採用しています。で、大体今これ2つのですね、バッテリー今離陸しました。で、先ほど インナーループだけが制御がかかっていて、あとは全てマニュアル。このマニュアル飛行をするためには大体数ヶ月 の、まあ、トレーニングをしないと飛行できません。目の前の、スクリーンの方もスクリーンの方もご覧ください。こちら今ロボットが考えているということを証明するために、地図をリアルタイムで生成した地図を出しております。その中でリーフ色の線に従って、これがロボットが考えて生成したパスになります。はい、無事見事、目的地に到着して後ろに回答いたします。回答するんですけれども、ぶつからないように、ゲートにぶつからないように、移動しております。このように非常に精密な制御を行える、これが自律制御システムの。もうちょっとずつ輪を広げて行くしか、はい、